番の篠田浅井選手がマークはトップで、その後ろがちょっと出て見えませんが、およそ3分の浜松選手かな。そうですね、5番人の浜松選手が2番手で、さあ、そしてちょっとした後、出遅れた選手。非常にいいスタートを切っ